皆さんこんにちは、モードへののりです。ちょっとです、はい。続きましては購入品、グッズ購入品の紹介したいと思います。みんな何買ったかな。今回可愛かったよ。可愛かった。全体的に欲しいものがありすぎるから、それをこれは我慢しておこうとするのが僕なの。すごい伝わってきた。はい、じゃあちょっと紹介していきたいと思います。ランダム開封ね、先ほど見ていただいたと思うので、こちらご存知かと思うんですけれども、ランダム生写真を2枚、2個買いました。はい、フォトカード生写真2種類だったんだよね。そう、あのイルコンバージョンのショットとミュージックビデオのカットがあったんですが、こちら後ろ黒いシールの方のヴァンパイアオフショットの方を買いました。誰が出たのでしょうか。みんな動画ちゃんと自分の方チェックしてね。だいぶ面白いことになってます。はい、そして次がさっきやった、さっきこれはジュノの動画で、こちらが私の動画ですね。こちらで開封してきましたが、ランダムフォトカードです。これね、私今回初めて買ったんです。ものがあります、日本語歌詞買ったものがあるんですが、それがこちらです。ランダムフォトカードを入れるケース、フォトケース、見て、かわいいよ。え、どうなってるの、ね、ちょっと見ていきましょうよ。フォトカードアルバム何枚入るのかしら、書いてありません。はい、見て、入れられるの2枚ずつ収納ができるやつなんだ ね。そうだ、何枚入るんだろう。ちょっとね、実際に今回出したランダムと、あと過去にね買った、はい、購入したやつも入れてみたいと思います。いや、嬉しい、初めて買っちゃった。原宿駅やで、ね、そうそうそう、みんな原宿のレポも見てね、見てね。そうして、そしてもう一つ、今度は何て言えばいいの、これはアクセサリー、アクセサリーかな、まあ、いろいろな用途として使えます。使えます。それがこちら、じゃーん、バンダナ。今名前調べちゃった。バンダナです。皆さん色、本当に色似てるね。こうやって動画で見るとさ、でもやっぱり明るいピンクだもんね。あの開いてるので、よかった、なこちゃんのやつで柄、ありがとうございます。こんな感じなんですよ。かわいい、見てコウモリちゃんがいっぱいいるの。上にアイズワンヴァンパイアって書いてあって、で、いろんなところにね、アクセントでね、コウモリが入ってる、入ってるね、いっぱい入って、しかもさ、この真ん中のさ、アイズワンの、あ、アイズワンです。そうだ、かわいい、ベーコンも普通にね、これちょっといろいろね、使いやすいと思います。実際ユノも、ユノだってジュノ、ジュノもこういう使い方をして会いに行ったりとか、はい、いろんなところに使える一枚だと思います。はい、なのでいろいろ使っていきます。お弁当も包めるよ。いろいろこう包むのにね、使おうと思ってバラバラしちゃうのでよく。はい、以上です。まあ、最後にせっかくだからちょっとこれ紹介していいかな。購入品グッズじゃないんですけども、今日もありがたいことに歩いていたらですね、ミンスさん、ありがとうございます。こちらいただきました。見て、かわいい、おにょー、めっちゃかわいい、飾る、飾ります。どういう仕組みでできてるのかがもっと、ね、どうやって作るんだろう、めちゃめちゃ。しかもね、ここだけでかわいいじゃないですか。でーん、アイス食べてる。どうなっちゃってんの。ね、可愛いよね。はい、という感じで、ちょっと購入品グッズではないんですけど、ソングルグッズと言いましょうか。本当に感謝感謝ばっかりなんですけど、ウニョンちゃんのこれ缶オブジェもご紹介させていただきました。ありがとうございます。はい、というわけで本日はね、購入品グッズのご紹介でした。皆さん何買ったかな、コメント欄にぜひお願いします。チャンネル登録まだの方はぜひぜひよろしくお願いします。ジュノのチャンネルではね、また違う動画が上げられているので、こちらもぜひチェックしてください。はい、ではまた次回の動画でお会いしましょう。 See you!